ゆみちゃんね、はい、ここにぽい。ゆいたんが入った。くたで見えないけど、ゆいたんが入った。初めてこの穴の中に猫が入りました。そしてくたは入れないね。頭だけね。もうゆいたんは入ったけど、出てくれるかな？ゆいたんねずみちゃん捕まえて出てくる？ゆりちゃん、猫じゃらし作戦開始。猫たん、ゆりたん、ゆりたん。